今回の企画はなんと河川敷で食べれる野草を探そうです。うわっ、野草だけにね、探そうってね、はい、このくしゃくしゃくしゃっていっぱい生えたやつですか。何美味しそう。お願いします。入った。わー、うまそう。うわ、めちゃくちゃ美味しそうやん。ああ、いただきます。買っちゃう、いっちゃう、買っちゃう。やってるよ、やってるよ、やってるよ。うまどうも、セブンメンサーでーす。今日は我々河川敷に来ておりますけども、見るからに河川敷ではないですね、ここは。今回の企画はなんと河川敷で食べれる野草を探そう。野草だけにね、探そうってね。まあ皆さんあんまり馴染みないかもしれないですけど、まあここ神奈川県なんですけども、はい、この場所にも実は食べられる野草がたくさん生えてるみたいなんですよ。マジ？本当っすか？今日はまあ野草食べるということで、はい、佐々木くんにクイズです。はい、新春の1月7日、前日の節句にはですね、春の七草をお粥に入れて食べる習慣がありますが、はい、春の七草とは、セリ、ナズナ、五行、ハコベラ、ホトケノザ、スズナ、あと一つは何でしょう。春菊。違います。違います。春入ってますからね。小松菜。違います。キャベツ。違います。チンゲンサイ。そのノリで当たります、多分。俺わかるよ。何ですか。スズシロウ。正解です。こうやってまあ名前を知ってても、実際にこうね、生えてるのが何の草なのかって分かんないじゃないですか。ということでですね、今回まあ僕も含め全く詳しくないので専門家の方にお越しいただきました。大事大事。本日お世話になります、野草専門家のノン先生です。よろしくお願いします。365日野草生活のノンです。よろしくお願いします。マジか。激レアさんとか出たことあります？出てますね。あ、マジっすか。あ、じゃあ見たことあるわ。やっぱ、すげえ。もう適当に喋ってた。何が楽しいんですか、それ。聞き方、お前広げるな。聞き方おかしいな。わかんないわかんないわかんない。どんどん聞いてこ。野草の世界まだ言葉遣いがね、その楽しさの一端がわかるといいなと。お、あ、楽しみ。なるほど。そのために来ていただいたということで、ありがてえ。実際ですね、我々がいる今ここの後ろにも実は食べられるのがあるですよね、先生。足元に。いやいやいや。え？植物が。やばなさ、当てずっぽでちょっと食ってる。毒あるから。毒そう。ほら危ない。先生毒そう。ほら危ない。ちなみにですけど、その食べられる食べられないっていうその区分は、その毒があるかないかでされてるんですか。毒があるかないかと、あと美味しいか美味しくないか。ああ、なるほど。毒なくて美味しいやつがいいよね。とりあえずさ、当てずっぽでもいいから一人一個ずつぐらい持ってきてみる。持ってきてみるか。で先生に見てもらって。確かに。植物見つけるときはですね。はい。目で見る。はい。手で触る、触る、耳で聞く、聞く、鼻で嗅ぐっていう五感を使います。あと一感どれだ。あと一感、じゃあ、あ、答えてごらん。え、目、鼻、目、舌。そう、味覚も最後に使いましょうというところで、五感を使って植物を観察していきます。あの人見る線だから見ることに全勢力注いでる。でもあれバグズライクの目線になれるよね。バイヤビーいいね、バグズライク。でもこれタンポポは絶対食べれる。え、先生これ全部食えなそうです。早い、判断が早い。一つ探してみてくださいね。ここだけで20種類ぐらいあるんですけど、植物的にはね。いや、これとかさ、マジでもう口って絶対食べれるでしょ。俺これ知ってると思う、この子。みんなで、あ、それすごいいいね。この子、俺この子知ってる気がする。俺これ食べ応えあると思うよ。ね、山田くん何やってんすか、お前。さあ、ということで皆さん一人一個ずつ取れましたか。取れました。じゃあちょっと一つずつこれどういったものなのか、そして食べれるか食べれないのか、ちょっと教えていただいてもいいですか。はい、わかりました。この元高さんが取ってきた植物、ギシギシという名前の植物。ギシギシ、ちょっと見ててもらいたいですよ。見えて、糸引いてる。あ、すごいすごい。すごい糸引いてる。はい、見ました見ました。ちなみに漢字は当て字なんですけど、羊のひづめでギシギシと読ませます。生薬になってるんですね。お、生薬食える、食べれる薬なんだ。食えない。ただ具材の中に入ってることがある。あ、じゃあお腹下しちゃうわ。食べられるけど、たくさんは食べたいかな。あ、ダメだ、じゃあ俺。はい、コンさん、ローズマリーね。あ、一緒やんけ。じゃあレイヤと、あ、俺と一緒。可愛いお花ついてる。可愛いお花がついてますね。こちらカラスのエンドウという植物。あ、知ってる、カラスのエンドウ。ソラマメの仲間。ってことは古代オリエント時代には栽培されていたという記録が
残っております。じゃあ食べれる食べれる食べれる早速食べていただいて、すげえ食わせようと生き残り確定だこれ。でああ、じゃあちょっと一個決定だ。先生からそれあったのね。蹴られたし。ね、財宝だってこれ。名前が面白い植物ですね。何ですか？葉っぱが3枚。うん。でしょ？うん。で、果物の葉っぱに似てないんですよ。いちご。そう。え？ヘビイチゴです。ヘビイチゴ。表面が毒イチゴ。やば。ってことはこれどっちなんですか？でも毒がないんです。食べられます。おお。ということね。美味しくないんだ。じゃあ食べれない。三角だ。はい。で、その次、五感の中の耳で聞けるいい植物を持ってきましたね。そして最初に元高さんが説明していただいたクイズの中に、あ、シティミンなんか入ってんだ。入っていた。春の七草ね。春の七草入ってた植物です。ナズナです。ナズナ。ナズナ。ってことはでも食べれるってことですもんね。入ってるから。じゃあ大将すげえの拾った。ナズナ。食べられる植物です。美味しい美味しくないは別として食べられる植物がそこまで。こいつナズナって言うんですか。ナズナです。わあ。ナズナです。食べられる植物。最後これ何ですか。危ないんですか。毒です。毒です。触ってるけど大丈夫ですか。触るとなんか触るとやばいんだったらすぐに手放させてください。最後まで取っとくおかしいでしょ。可愛い青い花が咲く植物。可愛い確かに。はい。俺知ってるってさっき言ってませんでした。犬のフグリ。お犬のふぐりです。お犬のふぐり。よく知ってる。やったー。ちなみに一番大事な食べれるか食べれないかはどうなんですか。食べられないです。あー、それは毒があるってこと。いや、毒はないんですけど、味もそんなに美味しくないんですかね。食べられる適材がないから食べないっていう。あー、いいの、あったぞ。よっこいしょ。うわ、待って、すごい小口ネギみたいな、なんかすごいのがあるぞ。何ですか。この香りを嗅ぎました、こちらの植物の。みんな嗅げ。え、なんだっけな。なんすか。あのね、見た目めっちゃ芽ネギ。これは生でもいけそうですね。あ、生でもいけますね。ニンニクとかネギとか。あ、そう、ニンニク。あ、ニンニクの匂いがする。で、掘ったりすると、大きい玉が。え、お、お、お、え、これか。そうだそうだ。あ、出た出た出た。どこ取ってんの。それが伸びる。これ絶対うまいっす。美味しそう。これ今までで一番美味しそうかも。食べるときに味噌つけて食べたい。うわー、これみんな知ってんじゃないかな。よもぎだ。香りを嗅いでもらえましょうか。なんか何っぽい。アロマっぽいな。そう、なんかそんな感じ。なんだこれ、ラベンダー。なんだろう。いや、嗅い、そう、騎士感はあるんですよ。でもあんま使わないけどね、匂いで。騎士感ね。騎士感はあるんですよ。こちら、すべて食べられる。すべてほんま？パラダイスや。一番いっぱい生えてるやつですか。こちらの植物、皆さんも食べたことがある植物です。え、タンポポ。タンポポ食ったことあるんか。ヒントください。杏仁豆腐の上に乗ってクコの実。ピポーン。杏仁豆腐の上だ。クコの実めっちゃ好きだもんね。そう、リンネクコの実大好き。そうなんだ。あ、葉っぱが食べれるんですか。たまんねえな。じゃあここにも赤い実になるんですか。めっちゃなってました。たまんねえな。さあ、ということでちょっとした調理場にやってきたわけですけども、本当にちょっとした調理場ですね。本当にちょっとした感じですけども、アイランドキッチンサラダですよ、この先生。そうですね、一旦茹でてあります。あ、よかったよかった。はい、浜大根という植物の浜ちゃん。浜ちゃん。浜大根。浜大根。これもあれですか、ここら辺に生えてたやつ。そうですね。なんか見た感じ、こう部位というか、その花びらだったり、ね、目の部分だ、いろいろありますけど。花びらとつぼみと、あと鞘、種が入ってる鞘の部分を使った温野菜サラダ。これ花びらも食べれる。花びらも食べることができます。すごいいい匂い。いただきます。これなんかあれじゃん。何っぽい。うん、何、普通にサラダだ。普通のサラダより歯ごたえあって美味しいかも。ちょっとやっぱ癖ある。あの、うん、野草の苦味がある。ああ、ちょっと俺も食べてみよう。これをこのドレッシングが中和させてくれる。確かに美味しい。鞘の部分が食感があって美味しいですね。鞘美味しいですよ。鞘美味しいですよ。ちょっとね、油も用意していただいて、揚げ物もできるということで。マジっすか。ちょっと
匂いを嗅いでいただいたよもぎ、はい、天ぷらにして食べてみようかなと思います。はい、お願いします。いや天ぷらすごいっすね。ずっと美味しいよね。でもよもぎの天ぷらってどうなんだ、お店によってあるんですかね。すごい串物語みたい。気をつけてよ。串物語行きます。自炊って言うんだぞ。お願いします。入った。わー、うまそう。わー、めちゃくちゃ美味しそうやん。あ、もういい色。いいじゃない。いい色。あ、待って、めっちゃうまそう。香りいいもん。うわー、めっちゃうまそう。うわー、うわ、こりゃうまいぞ。マジでこれ間違いないでしょ。ほら、みんな食いな。あ、お母ちゃん。お母ちゃん。じゃあ、俺立っていいじゃん。これいいよ。じゃあ、いっちゃえ、いっちゃえ、もう。いい？ああ、いただきます。たっちゃん、いっちゃえ。たっちゃん、やってるよ。めちゃくちゃ美味しい。あ、そう。てか、天ぷら揚げんのうまテクがいい。テクがいい。腕がいい、まず。うわ、いい音。どう？うん。美味しいわ。普通にうまい。めちゃくちゃ美味しい。ちょっと俺もいたい、横で食べるわ。じゃあ俺も食っていいっすか？全然、なんか、いやらしくないね。よもぎの嫌な感じがない。ビミ。ビミ来た。ビミ。噛んでいくと、なんだろう、オリーブオイルっていうか、バジルっぽいっていうか。あ、奥底にね。まあまあ、すごいですね。これさ、普通に。うまっ。いいよね。うまいよね。うまっ。いやせよ。すげえ。あ、ああ。あ、でもいい、なんか美味しそう。うわ、匂いすごいよ、これ。え、めっちゃ美味しそう。うまっ。ちっちゃい玉ねぎあるじゃん。あるよ。あの感じかな。甘いんだじゃん。でも、あの、葉の部分っていうか、まあ、ちょっと苦い。そうなんだ。だから、苦いの苦手な人は根の部分だけ食べた方がいいと思う。さあ、ということで本日はね、あの、今まで僕らがしたことない経験をさせていただきましたけども、どうでしたか？けど、やっぱ食べてみて、あ、野草いけるんだっていう新たな、ね、そう、こんなに身近にあるとはね。そう、いや、俺も久々にコンピがあんなうまいって言ってる姿見たら超嬉しかった。よもぎね、あんなね、絶賛するってなかなか食べれるものってさ、結構探さなきゃないのかと思ったけど、意外といっぱいそこに入ってるね。めちゃくちゃ食いっしょ。まあでもそれもこれも先生がいたからこそ、いたからね、本当に。先生いなかったね、本日は。ありがとうございました。ありがとうございました、本当に。ということで、これを見てる皆さんもぜひですね、まあ、ちゃんとした知識を持って野草をね、取って美味しく食べていただければと思います。はい、ということで、以上セブンメン侍でした。バイバイ。部活に真似しちゃダメ。先生もありがとうございます。今回は、はい、佐々木大光レーシー企画。ありがとうございます。今回はですね、はい、レーシー芸人としても有名な新海さん、早友さんに来ていただきました。お願いします。嬉しいよ。でもね、事故はぶっちゃけ矢花さんがぶっちぎりで会う可能性がある。なるほど、はい、心霊スポットとかやっぱ行くと、あっ、やっぱついてくるものなんですよ。みんなつくと思います。え、それはビビっちゃうからなんですか？何が原因でついちゃうんですか？気持ちの問題もありますし、つきやすいなっていう人っているんですよ、向こう側からすると。割とこのメンバーはつきやすい人が集まってると思うので。